お見せしよう真のチャンピオンタイム。さあクライマックスを楽しむ。俺たちと一緒に来ないか。俺の仲間と一緒に強くなろうぜ。今こそお前は翼を手に入れる時だ。どこまでも高く飛んでいくためにラビフット行くぞ。サトシ、やっぱあんたとのバトルは燃えるね。そろそろ見せてくれよルカリオの本気。命爆発メガ進化。10万ボルト。チャンピオンシップス参加後一気にマスタークラスへ駆け上がってきた実力者、ガラル地方ドラゴンジムチームリーダーキバラ選手だ。出てこいよ。そんな中より楽しいこといっぱいいっぱいあるからさ。